まずね、南の海だから船で行きます。酔わないの？酔ったよ。ものすごい酔いましたよ。南のひどいもんです。まあでもね、すごい綺麗ですよ。よく覚えてるね。それでね、こんな船で出かけていきます。何を調べに行くかっていうとさ、なんかちょっとこんな機械で魚釣りやるのかなみたいな機械ですけど、ね、こんな機械とか、なんかいろんな機械乗ってる船なんですよ。普通のお客さんが乗る船じゃないから、研究をするための船なんです。で、そこでこんな形の機械を海に入れます。で、ここに糸ついてる。これね、温度計になってるんだ。それで海の水の温かさを測りに行ってます。そうで、どれくらい暖かいかで雨雲がどれくらいたくさんできるかって分かってくるわけで、そんなことを調べてます。で、海の上で楽しくいろんなことやってますけど、海が暖かいとその上で水蒸気がたくさん出るから雨雲ができるわけですね。でも雨雲が一つできただけで台風にはならないわけよ。そう、1個2個3個じゃ台風にはならないんだ。ね、こんな感じで行ってきてます。で、じゃあね、台風ってさ、大きな、ものすごい大きな渦巻きなんだね。ただの雨雲じゃなくて、ものすごい大きな渦巻きなんです。でね、ちょっと実験としてさ、ね、ドライアイスを使って、ドライアイスの煙を雨雲だと思って見て、渦を巻いてみるとどうなるかちょっと見てほしい。見たことあるかな？ね、ドライアイスの煙を雨雲の代わりにしてみます。上から見た感じだよ。まずね、雲がバラバラってあちこちにできてる状態。いいですか？ね、ここに雲がどんどんできてきたよ。で、次にどうするかっていうと、装置を回すの。そうすると渦ができるじゃない。で、渦ってどういう風になると思う？渦があるとどうなってる？雨雲がさ、この真ん中にさ、どんどん集まってくる。モグラが出てきた。どんどん真ん中に集まっていくの。わかる？ただだからね、一個雨雲ができただけじゃなくて、渦があるとたくさん雨雲が集まってきちゃう。で、この雨雲の大集団が台風なんですよ。この大集団が台風なんですけど、じゃあね、これができてやってくるときに、ね、僕らどうやって備えたらいいかっていうことなんです。どうやったらいい？防災頭巾の花粉いつか打ったらいいってどうやって知ったらいいか？今ですか？どう？なるほど。じゃあね、いつ逃げたらいいかっていうのを知るためには、見てますか？見てる人？見てるのね。天気予報をニュースでやってるじゃない。その時に台風がどういうふうにやってくるのかって教えてくれるんです。俺の誕生日の2日前だ。これ見といてほしいわけ。じゃあ2日前か。そう。9月に見てる？じゃあよく来て。よくこんばんは。
遠くにありますけれども、雨が強まっていますね。台風が関東に最も接近するのは明日の午後となりそうです。大事なこと言う。予想される最大風速です。伊豆諸島や海上で23メートルから25メートル、茨城、千葉、神奈川、東京では陸上でも20メートルという予想が出ています。20メートルとかやばくない？どうなる？シャッターが壊れ始めるくらいの風の強さです。家の周りに置いてある雪物など、今夜のうちに家の中にしまっておいてください。わかりやすいこれ。確かにわかりやすい。今さ、いくつか大事なこと言ってたんですよ。わかる？シャッターがそれね。シャッターがぶっ壊れる。そうだよ。あと明日も午後に台風が来る。そう。これね、実は2年前の9月の台風がこの横浜に来る前の日のニュースなんですよ。前の日だよ。だからこれは俺が TS を買っ前の日のニュースを見たらた時だ。どうしたらいいかが分かるわけ。1日あれば備えられる。10日か21日。分かる？台風ってね、怖いけど備えられるんですよ。ってことをよく覚えておいてください。じゃあね、もう一つ今の続きがあるんです。いや違う、俺4月にこれはブラックホワイト買ってる。夜は5歳の時何がすることある？じゃあね、さっきここからだったよね。いくよ。ここからちょっとクイズを出すからよく聞いてたよ。クイズ出すよ。台風情報、詳しく見ていきましょう。台風15号、暴風域の範囲は比較的小さい。これって最近じゃない。40メートルの強い勢力を持っています。この後は速度を上げながら北東へと進み、明日の午後、東日本に関して台風の進行方向の右側ですね。右側に当たる地方がなんでふざけんなよ、出るのそこで。はい。ね、なんかさ、ここに丸が書いてあるじゃない。それは映る。ね。今丸書いてあったでしょ。これどういう意味なのかっていうことに関するクイズですね。わかる？知ってる？